もはや国民的イベントとなった AKB48 の選抜総選挙。昨年も多くのファンがご指名投票を行った。この選挙は CD を買えば1人何票でも投票することが可能であり、まさにファンの頑張りが結果を左右するイベントである。昨年の総選挙で1位になった渡辺麻衣のファンの一部が総選挙直後に非常に似通った夢を見たという噂があった。その夢の内容というのが、コンビニで買い物をしていると軟体恋愛クラゲっ子という曲の衣装を着た渡辺麻衣がやってきて、ありがとうと言ってプレゼント2つくれるというものだ。渡されるプレゼントの中身とコンビニの店舗には違いがあるらしいが、同じような内容の夢を見るファンが複数現れたことで、ファン思いの渡辺麻衣の感謝の気持ちを一部のファンがキャッチしたに違いないと話題になった。幸せな脳内お花畑ですね。ご視聴ありがとうございました。最新の情報をお届けするためにチャンネル登録をお願いします。